これがいびきの音の正体です。いびきがうるさい、この原理知ってますか？実は風船と同じ原理なんです。実際やっていきます。こうやって膨らまして、この口のところをですね、少し狭くしまして、このブルブルブルって一気に空気が抜けるとき、乱流が生まれまして、周りの組織が震える。これがいびきの音の正体です。つまり、いびきの音をなくしたいっていう方は、この通り道を広くしてあげるっていうのが大事です。脂肪が邪魔していたり、コラーゲンが緩んでいたり、骨格的に狭かったりと、人によって原因はそれぞれです。お悩みによって一番合う治療法っていうのも異なりますので、この場合どうしたらいいですかなどあれば、コメント欄でご相談ください。忖度なしで返答いたします。